横須賀地方総監会長伊藤博司様お願いいたします。はい、皆さんこんにちは。こんな声で幹事市長に負けないようにハスキーなボイスでやってまいりましたお聞き苦しいところをお許しください。市長は昨日シャウトされてですね、しっかりと歌っておりました。聞かれた方いますか、この中で昨日の市長の歌。はい、若干名です。はい、ありがとうございます。なんで私がここに立ってるかということですけども、先ほど米海軍の第7艦隊のバンドが演奏しまして、でこの後私どもの海上自衛隊横須賀音楽隊が演奏します。日米同盟とかね、日米両海軍の協力とかってよく言う難しい言葉ですけども言いますけども、大体海の向こうの方とか空の上の方で皆さんの目に届かないんですよね。で、このバンドの共演っていうのは本当に皆さんの目の前でしっかりと日米同盟のその礎の一つをお見せできる、もう本当にいい機会だということで、今日のこのジャズフェスティバル、それから、上地市長をはじめとする市の皆さんに本当に感謝を申し上げます。ありがとうございます。あと横須賀は海軍カレーの発祥の地ということですけれども、海上自衛隊カレーもある、それからドブ板では今度海上自衛隊の潜水艦のサブマリンバーガーとかですね、そういったものもどんどんやっていますので、ド派手にですね盛り上げて、支援協力していきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。今日おめでとうございます。伊藤様ありがとうございました。海上自衛隊横須賀音楽隊は音楽を専門とする部隊で、1954年1月に発足し、1974年4月横須賀地方総監、管轄の音楽隊として正式に編成が認められました。宮城、山形、福島の東北3県、関東、中部地方を中心に隊員の士気の高揚のための演奏、儀式、式典における演奏、広報のための演奏を主たる任務として演奏活動を行っています。また海上自衛隊が毎年実施している遠洋練習航海に隊員を派出し、国際親善にも貢献しています。それでは改めまして、今度こそ海上自衛隊横須賀音楽隊ディキシーバンドの皆さん、よろしくお願いします。拍手でお願いします。
暑い中お集まりくださりありがとうございます。ここからのひとときは私たちの演奏でどうぞお楽しみください。日本の戦後ジャズ発祥の地横須賀友達ジャズでは今日明日と約55バンド約600名が共演し軍港の街横須賀をジャズに染めます。まず初めにお聴きいただきましたのはジャズ発祥の地アメリカの公式行進曲に制定されています星条旗よ永遠なれでした。それでは続けてまいりましょう。どうぞお楽しみください。
Yes.
をお送りしました。さて皆様、本日の演奏お楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。最後に本当にありがとうございました。この演奏機会に皆さんに海上自衛隊を身近に感じていただければ幸いです。さて時が経つのは早いもので、次がおしまいの曲となってしまいました。プログラムおしまいはディキシーランドジャズの定番曲、聖者の行進です。本日は本当にありがとうございました。またどこかでお会いしましょう。
次のステージは2時ちょうど頃の予定です。引き続き横須賀友達ジャズをお楽しみください。